傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者に力を。勝ったのか。王子、我々の勝利です。もはやバルディアにも、ダルシスにも、我々に対抗する力は残っていないでしょう。そうか。ならば今が好機というわけだな。全軍を再編成しろ。敵に立て直す暇を与えず、撃って出る。大陸をボーゼル様。はい、御意にございます。我々の理想。闇の名の下の平等な世界。これを叶えるにおいての好機は、今をおいてなし。闇を、すべての闇の者たちを、我が名はボーゼル。我に従え。行くぞ、ジェシカ。まずはバルディアだ。はい、王子。参りましょう。ラングリッサーの、女神様のお導きのままに。死んでもらう。女だからって、甘く見ない方がいいわよ。ここは通してもらいましょう。
今楽にしてやるぜ。我らが神の力をお見せしましょう。ここが貴様の墓場よ。
暗殺されたボーゼルの仮面と理想を受け継ぎ、新たなボーゼルを名乗るレディン。闇の軍勢を滅ぼさんと決戦を挑むバルディア・ダルシス連合軍を前に、魔物たちを従えた闇の王子として